こんにちは。1月16日木曜日の IG 証券ランチエクスプレス、キャスターの長谷部真奈美です。インフルエンザが流行のピークを迎えておりますけれども、皆さんいかがお過ごしでしょうか。最近ちょっと変わった指標を目にしまして、それが風邪引き指数というものがあるそうで、ある民間の会社が出しているんですけれども、気温や湿度の条件から流行性の、インフルエンザもその一つですけれども、風邪の引きやすさを示す指数だということで、今60から80とかなり高くなっているようですので、気温が低くて乾燥度が高いということで、皆さんくれぐれもご注意いただいて、うつさない、うつらないという対策を心がけていただきたいと思います。さあ、それではランチエクスプレス、今日もこのコーナーからスタートです。昨晩の海外市場の動向を確認しましょう。 IG グローバルマーケットアップデートです。まずはアメリカの株式市場から見ていきます。米中対立リスクの後退と好調な滑り出しとなった企業決算を受けて、主要3指数揃って上昇しています。しかし対中関税の継続に対する警戒感も根強く、引けにかけては上昇幅が縮小しました。続いて10年債利回りです。この日発表された12月の生産者物価指数が市場予想を下回ったことを受けて、長期金利は 1.8% 台を割り込む展開となりました。次にニューヨーク原油先物です。アメリカの石油製品やガソリンの在庫が予想以上に増加したことが揶揄されて反落しています。しかし米中対立リスクが後退していることから、下落幅は限定的となりました。おしまいにニューヨーク金先物です。対ユーロで米ドル売り優勢となったことを受けて反発して引けました。以上、マーケットをおさらいしました。続いてはこのコーナーです。最新の市場分析をお届けします。 IG マーケットアウトルックのコーナーです。今週はどんなお話が聞けるのでしょうか。解説はこの方です。 IG 証券シニア FX ストラテジストの石川純一さんです。石川さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さて、はい、先週は、今年の展望とか、予想を お話しいただきましたけれども、今日のテーマはどういったテーマでしょうか。そうですね、先週はですね、ちょっと大雑把なというかですね、ちょっと全体を見渡していきましたの で、今週以降はですね、より、その何でしょう、各焦点をですね、フォーカスして、ちょっと深掘りしていきたいなと思ってはいるんですが、じゃあその今日のテーマなんですけれど、こちらになります。円相場と株式市場の関係。今アメリカは強いですけどね。株式市場強いですね、で、このアメリカ株式市場の強さがですね、再び高まったのは昨年の大体、9月10月あたり、昨年の秋以降なんですよね。その流れを今も、引き継いでいるといった状況なんですけれど、実は昨年の秋って株式市場だけではなくて、円相場、そしてドル相場、こういったですね、市場もですね、実は転換点、ターニングポイントを迎えていたといったことがですね、ラインチャートを引いてみると分かると。ではですね、その点をですね、今日はですね、フォーカスしていきたいと思うんですが、まずは円相場から見ていきましょう。こちらですね。円相場と株式の関係ということで、そうですね、でこちらですね、ずらっと数値が並んでるんですけれど、これはですね、横軸の S&P500 と、ワールドインデックス、これ MSCI のワールドインデックス、世界の株価指数の、株式の動向ですね、を横軸に持ってきまして、で縦軸にはですね、ドル円から、南アフリカランド円まで、主要な、先進国4通貨ですね、で新興国、対新興国、通貨ペア 4通貨ということで計8通貨を持ってきました。これが去年1年間、昨日までですね、2019年から昨日までの、そうですね、でこの数字が何を示するかというと、これは相関係数といって、同じ方向に動いているのか、それとも逆の方向に動いているのか、それとも全く何の関係もないのか、これを見るですね、数値をですね、今回、こういった形で持ってきましたと。で仮に相関係数がマイナスならば、それは逆の方向にそれぞれ動いていると。で、それがマイナス1に近づけば近づくほど、その関係は、鮮明になってくるというのが、相関係数の一つの見方なんですけれど、こちら見てみますと、昨年のですね、昨年通してですね、アメリカの株式というのは株高基調を維持してました。でそれは世界の株式も一緒でしたということで、横軸の S&P500 とですね、ワールドインデックスに関してはこれは上昇ということになりますと。で一方ですね、じゃあこの上昇に追随できるのかどうか、
例えばドル円とかですね、ユーロ円、もしくは新興通貨で言えばですね、まあ、ブラジルレアル円から、まあ、の南アフリカランド円まで今回ですね、まあ、IG 証券が提供している中でも、まあ、より人気のあるですね、通貨ペアをやつほど今回ピックアップはしてきましたけれ なるほど、じゃあその関係見てみると、まずマイナスなんですよね、すべて、うんうん。ということは、従来であれば、株高ならば円売り圧が高まる。これが、2005年以降から見られてきたですね、従来の関係だったんですけれど、でもこの2019年から、昨日までのですね、データを取ってきてみますと、うんうん、その関係が崩れていることがこの数値から分かると、うん。ただですね、ここでちょっと見てもらいたいのは、マイナスということは株価指数と円相場が逆方向に動いている、まあ、円相場といっても、まあ、円高になっているということなんですけれど、でそれがゆえにですね、まあ、ドル円とかですね、そういった通貨は、まあ、下落、対円に対して下落しているということなんですけれど、ただマイナスの半を見ていると別にマイナス1に近づいているわけではないですよねと。そうですね、 0.、うん、いくつということですね。そうですね、0により近いですので、うんうん、まあ、株高の影響はなかったであろうというふうに考えることですね、この期間は言えるわけなんですね。なるほど。ただここで注目してもらいたいのは、2019年の10月から昨日までのデータをちょっと取ってきたんですけど、うん、先ほどの話になったターニングポイント、ね、10月以降ですね、様相は様がりしてますよね。あ、そうですね、プラス2というよりも、うん、むしろ1に近づいてます。そうですね、うん、まあ、今のですね、ご指摘は本当に、すごい、重要なポイントで、まずプラスに全て転じている、まあ、全てというかですね、はい、トルコリラ円以外は全て転じているんですよね、うん。で若干弱いのはですね、まあ、ブラジルレアル円ではあるんですけれど、うん、まあ、総じてプラスに転じている、はい、ということは株高にいよいよ円安が圧力が高まっている、うん、株高と円安の2005年以降見られた従来の関係が復活しつつあることがですね、この2019年10月以降見られている現象なんですよね、うん。なるほど。でかつもう一度ですね、この数値を見てもらいたいんですけれど、プラス1に近づいていることもそうなんですが、ドル円の数値だいたい 0.7 ポイントぐらいなんですよね、はい。でも他のクロス通貨見てみますと、うんうん、ブラジルレアル円以外はドル円の数値を上回ってるんですよね。ということはより株高の恩恵、もしくはその影響を受けやすいのがですね、クロス円だったということがですね、このデータから分かるということなんですが、じゃあこういった 数字の羅列ではちょっとイメージしにくいですので、うんうん、じゃあ実際にビジュアル、まあ、棒グラフで見ていきましょうと。わかりました、はい。次のチャートですね、円相場のパフォーマンスということで、そうですね、まあ、0% 上回れば円高、下回れば円安、要は円が下落するということなんですね。で円が上昇している通貨にはですね、はい、一番左足のトルコリラに対してのみなんですよね、うん。これに対しても、まあ、若干 2% を超える程度のですね、まあ、円高になっていると。これが2019年10月以降のパフォーマンスであるんですけれど、問題はですね、円安の方ですよね、うん。赤い棒グラフを見てください。対米ドル、つまりドル円ですよね、はい、ドル円です、うん。ということは円安ということはドル円は、上昇しているということですよね、はい。要は円が売られて、ドルが、まあ、それだけ相対的に高くなっているということを、示しているわけなんですが、この赤い棒グラフより右側見てみますと、ずらーっとですね、円安のですね、幅がですね、こう拡大していることが分かりますよと。つまりドル円以上にクロス円の円安圧力が高いと、それはイコール株高の恩恵をより受けている、その影響を受けているのはクロス円だったということが分かりますし、まあ、これはおそらく個別の要因も絡んでくると思います。例えばブレグジットリスクの後退でありますとか、例えばECB だと新総裁、ラガルド氏がですね、就任して結構強気のですね、見方を先行きの見通しを示しているとか、まあ、こういった個別の要因も絡んでくると思うんですけれど、総じて株高の局面でその恩恵を受けてきたのはクロス円であることが分かりますよと。ということですね。なるほど、まあ、要するに、まあ、円安の牽引役となったのがドル円よりもクロス円の通貨だったということですけれども、はい、 そうですね、はい、そのそもそものターニングポイントとなった10月っていうのが、うん、はい、背景にはどんなことがあったか。そうですね、その点を考えるのは非常に重要でありまして、まあ、先ほど冒頭で昨年のですね、秋以降ですね、株高圧力が再び高まった、うん、はい、まあ、ターニングポイントを迎えたと言いましたけれど、でそれはですね、ドル相場も一緒なんですよね、うんうん。その点をですね、ラインチャートで見ていきましょう。こちらですね、はい、こちらですね、昨年大体、まあ、6月ぐらいから、まあ、ラインチャートを引いてみたんですけれど、うん、縦線の方を見てみますと2019年10月とありますと、もうこのチャートを見ただけでもですね、ちょっと方向性は変わっているのかどうか分かりますが、あえてじゃあここでちょっと矢印を示してみましょう、はい、まず、そうですね、はい、6月から10月ぐらいまではですね、上昇基調だったんですよね、うんうんうん。でもちょっとここでおかしいと思うのは、この期間、昨年7月以降、夏以降なんですけれど、フェッドは連続利下げに追い込まれたんですよね、うんうんうん。利下げに追い込まれても
ドルインデックスは上昇した、まあ、これは、ね、欧州通貨売りとかですね、あとはあの米中貿易摩擦によるですね、うん、ドル買い、まあ、こういった影響力が強かったというふうに見ることもできますけれど、しかし10月挟んで今度こちらありますね、矢印の向きが全く逆になってるんですよ、はい、でここで重要な点はやっぱりこの番組で何度かあの指摘しているアメリカの金融当局によるですね、あのドル資金の供給、これが10月の15日、昨年の10月15日に始まっていることを考えますと、やっぱりこれ単純に量が増える、そうなってくると物の価値は、減少すると、はい、で通貨ではそれを減価するというふうに考えることができますので、うん、やっぱりそういったアメリカ金融当局のスタンスがですね、大きく影響しているのかなというふうに考えることもできますよね。ただどちらにしても株式と同じようにですね、昨年10月ぐらいからですねドル相場もターニングポイントを迎えていた、まあ、これはですねラインチャートから明らかに、に見て取れますので、こういった影響がやはりですね、ドル円のパフォーマンスの、まあ、低下といいますか、クロス円に比べたらドル円のパフォーマンスがなかなか上がらない要因になっておりますし、もう一つの要因として考えられるのはやっぱり金利の動向ですよね、うん、そうですよね、はい、その点をですね、次のスライドで、見ていきましょうか。原油高にも追随できずというタイトルですが、そうですね、先ほどニュースのです、ね、セクションでもありましたけれど、アメリカの株式強いですよね、うんうん、史上最高値圏内でもうずっと売り買いを交錯していると、はい、まあ、調整の反落が見られても最高値圏でも、工場はついている、うん、でも金利は上がらない、はい、じゃあ頼みの綱は何かというと、やっぱりそれは原油なんですよね、うん、なぜかと言いますと、まずですね、左側のグレーのゾーンを見てみますと、原油高が牽引役となって赤いラインの下段の方ですね、長期金利が上昇したといった、局面がですねずっと見られてたんですよね。じゃあその局面が見られたのはいつかというと、大体2016年の第3四半期から2018年の第3四半期、約2年間なんですよね。じゃあなんで原油が牽引役なのかと言いますと、上段の黒いライン、左の方を見てみますと、先に黒いラインが反発しているのが分かりますと、でその後に赤いラインが反発しているということは、原油価格の上昇を確認してから金利はですね上がっている、つまり金利の上昇の牽引役だったのは原油価格であることは分かるんですが、うん、今度赤いゾーン入るとその関係が崩れている。実際相関係数を見てみますと、このグレーのゾーンではですね、だいたい 0.84 ポイントだったのが、赤いゾーンになってくるとですね 0.23 ポイント台まで低下していると、うんうん、実際ラインチャートを見てみましても、確かに原油急低下しました。しかしですね、その後は反発してですね、まあ、レンジ相場を形成しながらも底堅い動きになっているんですよね。でも一方金利の方を見てみますと低下し続けてですね、まあ、反発はしたけれど未だに節目の 2.0% が突破できない状況になっていると。つまり株高にも原油の反発にも追随できないとなると、うん、目先のアメリカの長期金利ですね 2.0% 一気に突破してさらにあの上昇するかと、問われた場合ですね、やっぱりその可能性は低いであろうというふうに答えざるを得ないですよね、うん、じゃそうなってくるとドルの資金が供給されて、かつですね、アメリカのですね、金利がですね、こういった上昇が抑制されているという状況を考えるにしたら、はい、なかなかドル買いが散見されてもそれがトレンド化するっていうのはなかなか難しいのかなと思いますし、うん、まあ、そういった影響がですね、やっぱりドル円のパフォーマンスにも現れていたのかなという考えることができますので、うん、今後注目すべきは、まあ、株高おそらくしばらく続くと思います。株高しばらく続く、その中で、より注視すべきは どこかというと、やっぱりクロスになるのかなと。で、黒線の中でもですね、まあ、リスクがどのリスクがあって、うん、そのリスクが今後退しているのか意識されているのか、まあ、ここをですね、つぶさに見ていくことが重要かなと思います、はい、そして、はい、このまあ黒線注目しますけれども、うん、はい、円安傾向というのはこのまま続くんでしょうかね、はい、そうですね、どうご覧になってますか。あの調整を挟みながらも円安優勢ではあると思うんですが、じゃあ円安円安円安という形でもう一気に円安が加速するかというと、うん、そうはならないのかなというふうに考えることができますね、はい、その点はですね、インプライドボラティティが示しております。こちらのスライドですね、はいはい、急速な円安進行の可能性は低いということですね。そうですね、で、まあ、時間の関係上ですね、あの全て あのですね、あのインプライドボラティティを持ってくることはちょっと不可能ですので、はい、今回ドル円とユーロドルを持ってきました、はい、でドル円に関しましては昨年の夏にですね、まあ、104円台に突っ込みましたけど、その時ボラティリティがですね、大体 8% から 9% 台まで高まったんですよね。しかし今の状況を見てみますと1週間も1ヶ月も 4% 台で低空飛行状態になっていると、100等円を突破したにもかかわらず、市場の方ではオプション市場の方では、いや、まあドル円動かないよねっていうような憶測がやっぱり未だ根強いんですよね、うん、それはユーロドルも同じで、ユーロドルは昨年の秋ですかね、うん、あのまあ、ポンドとかいろいろ動きましたけど、その時にユーロも動きまして、まあ、7% 台まで、まあ、の1週間ものですね、インプライドボラティが上がりました。しかしその1週間もの今1ヶ月ものよりも
低下してるんですよねと。ということはドル円もユーロドルも今後1週間ないしは1ヶ月大きく動くのか動かないのかと問われたら、うん、やっぱりこの状況から見てると、まあ、動かない可能性の方が高いであろうと。じゃあそうなってくるとクロス通貨でユーロ円、うん、ドル円も動かないユーロドルも動かない、その掛け算で算出される、ユーロ円のレート、じゃあ動くのかと問われたらやっぱりこれもなかなか動きづらいと。ただ円安傾向が、続くかと問われたらそれはイエスであると、うん、なぜなら、株式市場が崩れない限りは円安優勢の傾向は続きますし、まあ目先はですね今の水準よりちょっと上の水準までまあ、上昇した後調整の反落があって、まあ、そこでちょっとレンジ相場形成するかどうかといった、まあ状況にはなってはおりますけれど、まあ、どちらにしても円安がサポート要因になると、はい、で株式市場が、ね、崩れない限りは急速な円高リスクも今は後退しているといった局面にあると思います。わかりました、はい。まあ、今年は、ね、大統領選も控えてますので、はい、株式市場崩れない限りというところが、ね、少し前提条件でもありますね、していきたいなと思っております、はい。お送りしてまいりました IG 証券ランチエクスプレス、今週はこのあたりでお別れです。また来週お会いしましょう。失礼いたします。